ロート製薬公式 YouTuber のネバセイココロです。弟のオトです。ねえ、ちょっとにらめっこしよっか。え、いいからにらめっこしましょう。アップップ。はい、オトの負けね。え、どういうこと？俺笑ってないんだけど。実はね、これドライアイのチェックだったんだ。10秒以上目を開けたままにできなくて瞬きしちゃう人はドライアイの可能性が高いんだって。へー、いや、にらめっこじゃなかったんじゃん。うるさいな。とりあえず音はドライアイの可能性が高いってこと。俺ドライアイなのかな。絶対そうだよ、瞬きしたじゃん。多分動画を見てくれている人の中にも実はドライアイって人結構多いと思うんだよね。だから今動画を見てくれている皆さん、これから10秒間私を見つめてください。いきますよ、よーいスタート。1、2、3、4、5、6、7、8、9、10。はい、終了。ドライアイは涙の不足が原因で目の表面に傷や障害ができちゃうんです。スマホやパソコン画面の見すぎが原因の一つで、オフィスワーカーの3人に1人がドライアイなんですよ。結構いるんだね。そうなの。いつも動画を見てくれるのは嬉しいけど、目を大切にしてくださいね。はい、それを踏まえた上で、おとくん、改めて目を開いたまま10秒間キープしてください。お、わかった。でも10秒くらい我慢できるよ。本当？うん。ほら、もっとカメラに寄って。え？1、2、3、4、5、6、7。あー、ダメだ。やっぱりね、音はドライアイです。自信あったんだけどな。何の自信よ。きっと音はスマホの見すぎが原因だね。いつも家で何見てんの？サッカーの動画とか。私の動画も見てるでしょ？見てないよ。え、見てるでしょ？見てないよ。音の動画上がったの知ってる？うん、でも姉ちゃんが出ろっつったんじゃん。あ、まあね。ということで、皆さんも適度に目を休ませたり、睡眠をしっかりとったりしてください。あと、ロートの目薬使ってくださいね。ご視聴ありがとうございました。おすすめ動画を見ねばと思った人はこちら、チャンネル登録をせねばと思った人はこちら、 Twitter を見ねばと思った人はこちらをチェックしてくださいね。ネバネバ言い過ぎと思った人はグッドボタンよろしくお願いします。